はいどうも、お笑いゲーマーヒゲチャンネルのヒゲです。ヒゲ三昧。今回は前回の続きで福岡旅しててんけど、その時にカルチャーアーツさんで2万ちょっとのお支払いをしたんだけど、そのうちの2万円が店長がね、選別したのかな、ちょっとよくわからんけどまあ無理ってちょっと作ってもらった福袋みたいなものをね、開けていこうかなと思います。まだ俺も見てないんで、ちょっと何がわかるかわからないんで、とりあえずここに置いてきますってことで、これわかる？なんかどうやら多分200本ぐらいあるんじゃなかろうかっていうことで、なんかアバウトっぽかったよね、言い方が。ちょっとそれ俺もまだ見てないので、これを見ていこうかなと思います。これちょっと開いちゃってるけどね、俺の荷物も入ってたから。じゃあこれから行こうか、ちょっと開いちゃってるから、もうわーって置いていこうか、上に置きます。じゃあ置いてから、すげえなこの数、すごいわ、思ってたよりすごいわ、すっごいわ、すっごい、バカじゃないの。どうすんねんこれ、2万円分の価値がある。ちょっと見ちゃうな若干な。まあでも福袋みたいなもんはな、基本価値なくて当然っちゃ当然やからね、当たりが入ってたらラッキーっていう感じでね。え、これいる？全部。ちょっとすごいなこれ、思ってたよりすごいな。何店やるんか俺。終わった、これはやばい、やばこれ、紹介できひんな、俺も顔しか見えへんや。ここにもう一人だともわからんやん。どうするよこんなん俺置いてみたけどさ、上に上げたけども、とりあえずじゃあやろうか。おうってことで、まあ この辺でいいでしょう。とりあえず行くのもバーって見ていきましょう。バーン、プレイステーション2コーナー、アナザーセンチュリーエピソード2、ゴッドガンダムとかね、バイアランじゃないわ、ダンバインとか、なんかそういう系の、TPS のシューティングゲーム。 TPS って言っても自分で歩いていく感じじゃなくて、こう飛んでいく感じね。これ何やろ、水没してんのかな。幻想水湖伝5 RPG やね、やったことないな。アルトネリコ聞いたことあるけどね、全然知らん。何なんやろ、娘調合 RPG らしい、調合してみたい。ガンダムシードザフト、シード連合バーサスザフト、これアーケードでもあったやつよね、ゲーセンであったやつ、結構好きだったね。あ、じゃない、あ、これもなかなか面白い、スパロボじゃなくて、あの G ジェネレーションシミュレーションゲームの、あのシードディスティニーっつって、リアルタイプのやつ。あ、これ D、 これはいいのか、 DVD スーパー見てみようか、2番やけど見てみます。後でスーパーロボット対戦ジアニメーションオリジナルジェネレーションザアニメーションの2巻。はい、みんなして戦国無双シリーズのね、日本の歴史バージョンのやつの初代かな、初代プレス2やったよな。スーパーロボット対戦スパロボ OG ね、やったことないんです。ガンダムのデラックスね、これもアーケードであったやつね、連邦 VS ジオンデラックス、テイルズオブディスティニー2 RPG やね、これもやったことないんですよ。でもまあ結構面白そうな、テイルズシリーズが結構人気があるはず、人気があるってことは何か面白い理由があるんでしょう。あ、またテイルズですね、テイルズオブアビス、タッチが全然違うよねテイルズって。テイルズオブシンフォニアです。あ、ほんでアナザーってアナザーセンチュリーエピソードの1。はい、次行ってみよう。ウィーレ2010、10年前ってことやね、だいたい約9年か、昔のやつしかやったことないな。お、ちょっと新しいやん。ウィリ2014。あ、ブリンク。これ一時なんかまあまあ値段しとったんやけどな。輸入版やね。日本版も出てるはず。で、ウィリ。福袋のお決まり。もうわかんねえ。テイルズオブエクシリア。もうケツがこういうね、アントラフンテみたいなやつになめてわかりにくいよね。どれが最初なんか。プレイステーション3、ドラゴンズドグマ。これは持ってたかな、多分。あ、ちょっとやった記憶が。これも速攻ワンコインセールになったゲームやね、ジョジョの奇妙な冒険のオールスターバトル。わりかし俺は好きやったけどね。格ゲーやね。
オンラインのバランスが悪くて多分安くなってんやろうけど、一人でやる分にはまあオンラインでも別に気軽にやる分には面白いけどね。はい、神ゲーダークソウル2、初めてのかぶり。ダークソウル2、ダークソウルいいやん。メタルギア4、メタルギアもね、俺自身はほとんどやったことない。あ、またかぶり出した。オールスラバトジョジョ、あ、なんか PSP のリマスターみたい。軽音、なんかアニメのやつだよね。軽音放課後ライブ HD バージョン。何ゲーなんやろ。音ゲーっぽいね。音ゲーとシミ、なんかあれかな、育成シミュレーションみたいな。新三国無双ファイかな、うん、無双系やね。ブレイブルー、ブレイブルーもう1ってことやね。ベスト版かな。これもあんまり面白くなかったな。龍が如くシリーズは好きやけど、その中でもあんまり好きではない作品のオブジェエンド、ね、最後サテライトビームでね、敵簡単に殺しちゃうっていう。で、ウイレ11、11、もう全然価値は分からへんな。アーククライシスファンタジア、 Wii のゲームだし、 B も全然知らない。ファンタジアってあれとは関係ないんか、テイルズとは関係ないんかな。狼、犬神と思ってたよねこれ名前ね。 Wii 版の狼、プレス3、戦場のバルキリアで、ブレイブルドンカブリー出た。これもワンコインになったね。白騎士物語 RPG やね。ガンダム無双3はやったんかな、分からへんけど、無双シリーズのガンダムバージョンやね。そのままやけど、スーパーロボット対戦ムーンデュエラーズ、これもなんか一部のファンにはすごい人気っぽいよね。第2次スーパーロボット対戦 OG、 これも同じくシミュレーションですね。スパロボやね。ガンダムエクストリーム VS フルブースト、これはまああんま分かんないね。で、ガンダムエクストリーム VS、これの1個前の、フルブーストの1個前のやつ、これの後にフルブーストが出てって感じ で、今でもまだゲーセンでは多分なんか新しいのが動いてるんじゃない、多分知らない。ロストプラネット1かなこれ、あ、2やね。これもまあ面白いね。今でもたまにやりたいとは思う作品で、また無双シリーズの北斗無双、これもやったね。いや、なんか違うバージョンかも、なんたらバージョンっていうのがあって、それを多分やったね。ドラゴンエイジオリジンズ、これかな俺がやったの、わかんねえ。で、これも知る人ぞ知る名作 RPG じゃねえわ、アクションゲーム、ゴッドオブオーね。この悪そうなヴィランみたいな顔してるやつが主人公っていう。神の戦いやね。グラディエーター VS、これね、俺多分持ってるけどやってないね。なんで安いのかよくわからん。お、いいじゃない。バットマンアーカムアサイラム、ちょっと全然意味は分からへんけど、バットマンのアクションゲームやね。これやりたいね。みんなのゴルフ5、無双オロチ1かな、あ、違う、2か、無双オロチ2で、次がまた来た、何個あんのこの作品は。テイルズ・オブ・ゼスティリア、全然意味は分からんが、ゼスティリアすげえ人気なんやろな、こんだけあるってことは。メタルギア・ソリッド・グランド・ゼロス、ウィーニング・イレブンじゃん、2011、なんかウィーでもいろいろ種類があるんやな。ウィーニング・イレブン2010、お、かぶった、2011、あーいいね。実況パワープロプロ野球2012、あ、ピースウォーカー、これはのプレステ3版か。メタルギアソリッドピースウォーカー HD バージョン、 PSP にも出てたね。の2枚目。俺の顔がうるさいやろ、そろそろな。気分転換でプレステ行こうか。じゃん、 RPG スクール4かな、4。もう RPG スクールはな、スーファミの時にやって、それ以来やってないな。スーファミの時にね、最初の街だけで容量オーバーで終わっちゃったんで、三国志5、これ系全然やったことない。1回ぐらいやってみてもいいかな。なんか面白くなそうに見えちゃうよね。好きな人には多分たまらんのやろうけど。信長の野望、覇王伝、これも歴史好きな人は楽しいんやろうな。来たよ、ちょっと怪しいやつ。エアラインパイロット、目指せスカイマーク、スカイマークエアラインズ株式会社が協力してるらしい。怪しいね、こういうの見るとやりたくなる。そこの会社は一体何なんだってね。で、これも面白い、ランナーバウト、こうショートカットが独特でね、建物の中入って突っ込んでね、デパートの中バシャーンって行ったりして、こうショートカットしたりとかできるような。上海グレートモーメンツね、これ上海、なぜかモナリザの絵とか描いてる、なんなんやろうね。上海もね、昔ゲーセンでよくやった。で、三国志4、よいしょ、バイオハザード、いいね、バイオハザード。あ、来たよ、 D の食卓、多分プレステでやった人はあんまりいないんじゃないかな、 D の食卓は。これも全クリはしてないけどやったかな。パラサイトイブ、これもね面白い、スクエアが発売した、一人のね女の人が主人公で、こうなんやろね、 RPG なんやけど、ちょっとなんかアクションっぽい、アクション RPG でもないと思うんやけど、でもちょっとアクションっぽい感じの、なんか独特な、安いし、やったことない人はぜひって感じ。ぷよぷよ2決定版、これも買ったけどまだやった
オーバーブラッドの1はねクリアしたんやけど、2は勝っただけ勝ってまだやってない。でパラサイトいうカビ、プレステの方が俺やっぱ好きやな。あーこれ持ってるな、ロビットもんじゃ。このジャンピングフラッシュの後継機みたいな感じやったと思う。うん、2ではないんじゃないかな、私アシュみたいな。あ、オーバーブラッドの1、これもなかなか、まあめちゃくちゃ面白いわけじゃないけど、まあそこそこ面白かった。これ爆走トマラルク、トマランナーっていう作品があるんやけど、それのこれもアシュやね、要はね、コラボ版みたいな。ラルク・アンシエルがベイアーブルキャラで出てたりとか、曲が聴けたりとか、なかなか面白い。問題作ドラゴンクエスト7、これもねなかなか途中でやめた人が多いんじゃないかな。石板集めが大変でね。でサモンナイト2、これはよく見たけどやったことはない。ゴルフパラダイスっていうやつ、初めて見たな。ちょっと気になるね、こういうみんなのゴルフがいっぱい出てる中、ここでゴルフのアシュが出るとやりたくなるよね。アシュって言うと怒られるか。ハック、これも多分人気みたいやね。俺はやったことないんやけど、ドリキャスであったイメージがすごいあるけど。まやった、一巻来たこれで俺後で見ます。スパロボディーゼアニメーション一巻ね。 G ジェネレーションネオ、これは GJ の中でも結構面白かった気がする。好きでした、好きやったな。出た、これも問題作アンリミテッドサガ。このアンリミテッドサガほんま、これ確かね発売されて1週間目でね、お邪魔館で1000円で売ってたよ、新品で。メルティーブラッド、格ゲーのはず、ほとんどやったことないけど、多分ちょっとあるんじゃないかな。アンデスターオーシャン3、スターオーシャンもなんかね、スターオーシャンとテイルズの違いがあんまりよく分かってなくて、似たようなイメージがある。スターオーシャンの何 ?3 ディレクターズカット、これは何が違うのよ。キャラクター同士の対戦が楽しめる、なんか面白い。プレステ2がね結構面白いやつ多いからな。サバンナパークデラックス、テテレテレテテテテテテテ言うてね。まあこれ獣王とか猛獣王はよく売ったかな。これも格ゲー、メルティーブラッドアフターズアゲイン、メルティーブラッドアフターズアゲイン、これも格ゲーやね。格ゲーはちょっとやりたいな、嬉しいな。エンチャントアーム、プレステ3、これなんとフロムソフトウェアから出てるね、あのダークソウルで有名なです。疲れた。